あ、犬飼いてー。トイプードル飼いてー。なんかさ、犬もさ、泊まれるホテルみたいなのあるじゃん。あれ、行きてー。ありがとうご即ざいある即まボす。タン。ありがとうございナまイスボタン。さすが。さもすやがに。即のボタンです。これかわいいローですマっか？こぽのい。ショートボタン。かっこリーいい。ネさん。かっこいい。尊い。尊忖度い。貴族忖度貴族。よくわかんないですけど、僕はリーネさんの気持ちが。ちょっと、そんな釣れないところも素敵。何でもいいんだもん。何でさんだったら、マシャカリさんをしてんの、マシャカリさんを。マシャカリ、許せ。一個入ってる。三人がいすぎた。三人。バレちゃいましたか。え、次はリンネさんが死んでます。メインハオ。早っ。ミルサーボ。ペイ。ペイ。ペイと。昨日ね、バトルフィールドね、大会出ましたけど、面白かったですね。やっぱり、いいですね。ああいう交流はね。はい、紙ボタン。あー、ありがとうございます。死んでないですね。生きてる。次には死んでます。いや、生きてる。生きてる。3人が怪しいみたいな感じですね。さようなら。だが生きる。またね。え？頑張ろう。キッチン。はい、はい、はい。いい。玉ねぎ、はいはいはいと。なんか、特定の人は、あれ、2回目のさ、コロナワクチンなんか、モデルナからファイザーに変えれるみたいなのありましたよね。あれな、どっちがいいんですかね。全く、副反応でなかったとかいう人もね、っぽいんで。おー、おー、ナイスでーす。ありがたいでございますねー。こんな進路。こんな進路。大丈夫かこれ、リンネさん黒ってことじゃないのじゃあ。いや、ちょ、ひよってますなぁ、インポスターの方なぁ。違いますよなぁ。特になんか、サンシアさんとかバジルさんとか質問ないですかここまでで。いや、ないです。大丈夫です。検索しながら。頑張ってます。さすがの気遣い。優しい寺蔵さん。寺蔵さんに。ありがとうございます。さすがじゃな。怖くなってきた。バズヨソン。僕はさ、数字で表すのに、千。10000。だぞ、わかったか。覚えときやがれ。10月00日はセンターの日だから覚えときや。黄緑、黒。水色、黄緑、黒、オレンジ。水色。黄緑、黒。オレンジ、黄色。すごい。はい、もう勝ちです。勝ちだな、これ。お疲れ様でした。あ、これ、あの、はい、あり。あの、今、独身貴族リンネさんに襲われかけてました、今。あれあれそんなはずがなかろうがな。あと5秒あれば僕死んでました、多分。どういう状況か具体的に教えてください。なんか、左下の方で。キッチンの方でなんか2人一緒になってで怖くなって始まりをぐるぐる回ってました。
追いかけられて。いや、まあ、追いかけていたと、追いかけていたかどうかと言えば、まあ、追いかけていたな。なんかどっちも、どっちも猫かぶってるんで、どっちもすりませんもん。猫ローラー、猫ローラー。猫ローラーはきついから。どっちもすりましょう。大丈夫、大丈夫。独身だから。いやいや、意味わからん。アクライブ。バイバイバイ。あ、犬飼いてー。トイプードル飼いてー。なんかさ、犬もさ、泊まれるホテルみたいなのあるじゃん。あれ、生きてー。完全に小太郎の動画に影響されてる。なんかね、プール付きの、なんかホテルに、ね、行ってらっしゃいましたね。あれは、行きたいですね。温水プール。なんか犬とかのさ、なんか好き嫌いとかってさ、すごいなんか可愛いよね。水が嫌いな子とかさ、いろいろいるじゃないですか。でまたなんかいいよ、嫌いとか好きとか食べ物とかもね、あの可愛いですよね。オレンジ。うぃぃぃぃぃすぎ。はい、7秒前にバイタル見たら3人死んでました。まず1つパン君、19秒前に2人死んでました。パン君が弁当から、今のパン君が弁当から出てきたよね。あのそこ対立見てないか。夏目先生はむしろ弁当の前にいるザチキンを見てるはずなんですけど、伝えましょう。と夏目先生がごめんなさい、夏目メインからエンジンに入った時に2人は見ました。その後に給油のやつやったんで分かんないです。エンジンにいるってことですか？あ、自分は確かにエンジンにいます。アルマさんの死体もエンジンで、停電なる前までアルマさんが生きていて、夏目先生と一緒にエンジン左の方に向かっての確認で夏目先生の死体が少ない。アルマも、アルマザチキンパン君で固まってたのは見てます。座敷目線、夏目パン君がもう確定つながってます。パン君は弁当から出てきてます。いるのは確認できてないはずです、うん、一応聞きます。シェリフ生きてます？あ、はい、ゾニキシェリフです。あ、僕です、僕です。あ、パン君釣りで、で、あのコミュな1回目かな、あの全然死んでない1回目の時に、ザチキンさんがメインシャワーの方でシャワーの弁当の方に向かっていくのを見ながら、僕はコミを直しに行きました。僕視点、ゾニキさんはラウンジで見てて、診察に7秒前にいるのも納得の状態で、僕の後続にいる状況です。僕はエレクトリカルセキュリティの間まで行けてて、死体を探してました。シャワーで見てます。はい、で、あと僕エンジンの上でも死体発見してます。多分リネさんです。で、弁当、使用された弁当はエンジンですか？エンジンです。このターンはエンジンの上に死体があるんだったら、夏目先生がどっちから来たか分かんないですか？夏目メインからです。アルマさんは上から来てる。それは証明できて、先端とシャワーでいました。はい、あー、いました、そこいました、ね、で、エンジンのところに誰かいたのを見たんだよ、それが夏目先生。あの、じゃあ、ゾニキさん、ザシキンさんのこと聞いていただければと思います。あ、サンシアさんと、僕の対抗なので。サンシアさんと夏目先生がボタン残ってます。はい、お願いします。60秒経ってたのか。あれ、パン君ってなんかザチキンさんを切ってほしいって言ってませんでした？言ってましたね。まあ、いいっすよ、もう決め打ちなんで。うん、パン君前回決め打ち、はい。これ、パン君さん決め打ちしたってことは、夏目先生も切るんですか、これは？なんか匂いましたけど、さっきちょっと。まあ、ザチキンさん後ろで見たいから、夏目先生がどうしても一番怪しくなっちゃうとは思いますよ。はい、正直、夏目は見ていないので、わかんないです。三者さん、どこにいらっしゃいました？
僕は、キッチンとかからセキュリティールームの方に行って電気室の方にいたから誰も会ってないんですね僕、はい、電気で私最初いたんですけどサンシアさん見てなくて寺蔵さんも見て僕もそれで違ってないですねサンシアさんと最後の最後にそっち側行ったっていう感じですね石油側どこまで行けてますかね多分電気室って言ったけどセキュリティールームぐらいが席の山だった気がします僕はエレキから席に入る直前ぐらいですね多分そう4位ですか盛りました死んでる中のアルマがザチキンさん宿舎前から来たんですよねはいそうですねで先端が死体発見ってエンジン上なんですよねはいで夏目と中野アルマとパン君さんとザチキンさんがいたのは確かなんですけど自分は分かんない状況なんですよで自分はエンジン上のキルってザチキンさん目線で無理じゃないですかそうですね先端さんとシャワールームにいるのを置いてきてるんで誰の死体がありました先端さんあでもいや分かんない正直分かんないからだったらザチキンさんとゾニキさんを信じるしかないかな、うん僕が見たとき、色の時間的にも。はっちゃん、リンネさんが死んでて、アルマさんは直近キルだと思います。ああ、じゃあ、そう。あ、どうなんだろう。わかんない。でも、誰か結局にキルしてるから、どこがどうなのかわかんないですね。あと、夏目パン君だったら。なんで夏目先生だと思ってんのそれが聞きたい。夏木さんを信用したい。座敷目線、アルマさんと夏目先生が停電になり始めぐらいでエンジン左の方に向かってって扉は開いてないです。ここにアルマさんが夏目パン君だったらダブキルします。ごめん、ちょっと座敷さんの意見で釣っちゃったから、はっきり言って夏目先生が怪しいと。と、あと次3択かな。あら。終わんなかったら。いや、アルマジャッカルだ、これ。やらかしたー。ごめん。アルマジャッカルだね。うん。いやー、すみません。いやじじやめてしまったパン君さあれキルタイム溜まってなかったザチキンさんのやつあ溜まってないですよ全然あれキルしてからこっち来ましたキルして出たのか、ね、なるほどねいや僕ザチキンさんがインポスターだと思ってた僕が上に死体があってエンジン下行ったらザチキンさんが突っ立ってたから、うん、ザチキンさんインポスターだと思ってあじゃあ僕が発見した死体をスルーしてたあ、そうそう。あ、そうそう。だから、インポスター目線、あれはジャッカルだって思いました。あ、そういうことか。あ、はいはいはい。はい。そう、無視してくれてたのに、今もしっかり。すごい東京だった。すごい集結してた。一気に死んだね。全然そこまで死ななかった。やってしまった。あれはちょっとジャッカルもキルしないとと思っちゃった。三人街が1キルずつして、最後にアイモスターにキルしてるのか、うん、夏目がアルマとリンネさんを殺してます、はい、あ、そうなあのリンネさんはだいぶ序盤にシャワーに着く前にエンジン上で殺されましたねはい予言通りに意味わかんねえし予言しちゃったわセリフエリクシーをしたのに切ってくださいうますぎるえなんかマジセリフじゃないんかないんかいバケモン確かになんかあんまり真に受けて聞いてなかった確かに確かにそうだそう、それ指摘しようとしたら、まあもう決めるって言って。なんか全然話聞いてなかったよ。ああ、確かに。指摘しようって、ザッキンさん聞いてください。おかしいな、確かに。それをちゃんと失言ですよって指摘しようと思ったんですけど、まあまあ。